ちょっとオムちゃん、今日なんて3回よ、3回。朝1回、昼休みに1回、午後の授業中に1回。1日に3回も有羽とタケラホを往復したんだからね。それは俺が悪いのか？いや、でもオムニャンを責めるのは違くない？もうこうなったらみんなでタケラホに転校しちゃう？イロハス、それ交換も賛成。イロハ、あそこの偏差値知ってるの？イロハがそんな簡単に転入できるレベルじゃ。しまった、私髪の毛くるくるでもないし、おーほーほーって笑わないし。にゃ、瓶底メガネをかければ可能性あるかもよ。もうそれだけで入れたら苦労しないって。でも竹田穂周辺にこんなに悪魔が集中しているのは気になるわね。確かにな、悪魔が寄りつく何らかの原因があの周辺にあるのかもしれない。悪魔の大好物があるのかな。にゃ、もしや。ココアさん、何か心当たりが？先週オープンしたばかりのマシュマロチョコレートピザや。ココニャン、それに間違いないよ。オムオム、今すぐ調査に行かなきゃじゃん。それ絶対にマシュマロチョコレートピザが目当てでしょう。でも一度調査はしておく方が賢明かもね。そうだな、セイラの言う通り調べに向かうか。やったー。この二人は絶対違う目的でしょう。あの人たち見た？歩き方からしてお嬢様って雰囲気だったよね。にゃ、瓶底メガネの子はなかなかいないにゃ。ねえねえ、マシュマロチョコレートピザは？ちょっとイロハ、やっぱそれが目当てなんでしょ。悪魔が好きそうかどうか味見するだけだし。もう、とりあえずマシュマロチョコレートピザは後回し。ねえ、あの腕章、生徒会、何を配っているのかしら。やはは、もらってきちゃった。早っ。女の子の写真？ふむふむ、尋ね人？誰か迷子になっちゃったのかにゃ。待って、これは有羽でも起きていた神隠し事件？そっか、こっちでも流行ってるのか。流行ってるも何も、悪魔が周辺であんなにうろついてたんじゃ、そりゃ犠牲者もいっぱい出てるってこと？おい、お前たち。はい。こそこそと何か話してたな。お前たち、何か知ってるんじゃないのか？ちょっと、アオ。初対面の人にそんな乱暴な。ごめんなさいね。悪気はないのよ。赤、しかし今、こいつらは確かに、神隠しだの犠牲者だのと。
だからってそんなに喧嘩越して迫ることはないでしょ。かわいそうに怯えちゃってるじゃないのよ。すみません、うちら別に怪しいものじゃ。いいえ、明らかに怪しいですわ。あら、もうお姫ちゃんまで。怪しい人間に限って怪しいものじゃないとわざわざ主張するものよ。それに犯人は犯行現場に必ず戻ってくるものですわ。そんな決めつけは良くないでしょ。あ、でももし何かご存知ならばぜひ教えていただけると助かるんですけれど。悪魔ってのがいてね。はあ？悪魔？にゃ、そんでそれをココアたちが魔法少女に変身して。魔法少女？ちょっと二人とも。こちらからも質問していい？このチラシの子ってあなたたち以外にはもともと存在してなかったことになってるんじゃ。そうなんだよ。まるで神隠しにでもあっちまったように忽然と消えて。青、やっぱりこいつらがアキサをさらったに違いありませんわ。この人さらい、鬼、悪魔。悪魔って言われちゃった。アキサちゃんって言うんだ、このチラシの子。お願い、アキサちゃんのこと何か少しでも情報がいただけたら嬉しいんですけど。その前に、この丸い黒まんじゅうみたいなの見えます？おい、だから誰が黒まんじゅうだよ。嘘、今このぬいぐるみ喋っただろ。私には可愛らしい猫ちゃんに見えますけど。何なんですの？新型 AI 搭載のコミュニケーションロボット？ねえねえ、安心して。そのアキサちゃんは私たちが絶対に助けるから。助けるってなんだ？アキサがどこにいるか分かっているのか？にゃ、多分悪魔に食べる。うわあ、ココアさんダメ。とにかくその子はすぐに帰ってくると思うわ。何を根拠にそんなこと。この子たち嘘はつかなそうな目をしているけど。すぐにそうやって他人を信じちゃうのは悪い癖ですわよ。こないだも高級化粧品セットを無理やり買わされたの、忘れたんですの？あれは店員さんが熱心に勧めてくれたから。カウション、マジ今日4回目だよね。すぐ近くだ、行くぞお前ら。オケノスケ、オッケー、オムオム急ごう。すみません、ちょっと急用が。ごめんなさい、失礼するわ。おいお前ら、まだ話の途中だろうが。何だったんでしょうね、不思議な子たち。まったく怪しさしかない連中でしたわ。